まだ言葉になります。伸び縮みする胴体の鳥たち、焼ける粉末状の紙の表面をくぐる差し向けの働きそのものとして、なき空を編みつつも鳥の飛ぶことのない底、鏡の裏側まで、その永遠に続くかとも思える薄さを横断する試みが絶えずほぐれる、のたうち続く砂漠の死体をたどり着く、たどり着くその穴を自由に通過する羽ばたき、現れては消える五の顔たち、行き着いた死と再びの出発を重ね合わせ、解体する子は、ひらがなの破片として、そこここにそれ、埋めた舌が光を放つ、夜を 夜ごと燃やし尽くす、おきびがいつまでも灰になった、その中に、灰まみれの身体として、バラバラに動きを放つ、息吹までわずかに動く、表面、瓦解し、永続する崖崩れと土砂に、その配置を読む、視線の、焼けただれた空白まで白と黒の激しい交換状態として、僕たちは絶えず流動する場所となる。それは言語と絡み合った解体過程の最中の場で、空を内に組み込んで風が文字として印字するだろう。その壁面に浮き彫りになる文字と風解する文面、そして字面をもはや追うことのできない疲労した眼差しといったものを中性化する作用としての光が、すなわち闇として空間を支配する入り組んだ空、はためく腹から虫のような文字たちが、それはひらがななのか漢字なのかアルファベットなのか、こぼれ落ちることもあるだろう。絶筆の地に刺さる破片をつぶやく口は、至るところに穴をうかつ、動く穴たちの光る夜、すべては言葉となる、語の連続となる、地形に満ちる、あるいはそこに含まれ時に吹き出す呪文たちの空に描く、あるいはうがつ、不在の穴から覗く全く別の明るい空と光の風、透明な子たち、裸体の地形と曲折、それを覆う木々のざわめきと影、白骨の地層、それらすべてを一つの語として発音するとき、発せられた音は他のすべての音と同じ物音でありながら、知性の中に一つの無をうがち、どこにも差し向けないその動き自体、揺らぎ自体の中に風景の表面を排列しつつ現れる空虚が、初めて基地の何かとして帰ってくるものは、それはやはり未知の砂地に波の先駆けとしてざわめきの満ちる闇を光らせる裂け目と繁栄として、夜の向こうに開かれる目の最初の痛みを光として記述する、まだ生まれていない単語として文字たちは絶えず入れ替わっている、絶えず順番と組み合わせの入れ替わる羽ばたきに空は記述され直されるだろう。その時風はまだ吹かない最初の息吹から海を動かし、潮の吹き上げる白い空の光景を形作る消え去る星たちを結ぶ原初の経絡の網の目、稲妻の骨は閃光の記憶として空の肉に包まれ、大きな身体は身を折り曲げ、空の裏地としての大地が現れる。そこに打ち寄せる波は遥か未来の記憶の反復だ。天体の化石を宇宙に読み取る視線の行きつ戻りつの配置会が、天空の音楽としてたぐたぐ鳥を含んだその地形が、羽ばたきの律動に合わせて明滅する。死はその中に、生はその中に、打ち寄せては帰る、いつも同じでありながら絶えず異なる波、白い水縄が空間のすべてであるような夜、黒く渦を巻く光からすでに生まれるものはない、栄養の未来が果てしない過去として帰ってきている、すべてが同じものとして声を発している朝、最初の単語はまだ発音され終わっていない、
異なることの闇が空、まだ言葉のない朝、まだ言葉の、ありがとうございます。